どうも、赤吉ザウルスです。タイトルにもある通り、今回は GN125H のフロントタイヤを交換していきますよ。今までは、純正のケンダタイヤを使用していましたが、雨の日でも安心して走行したくて、交換に踏み切ったわけであります。はい。タイヤ交換したことがあるかって？今回が初体験です。ベアリングを確認します。ふむふむ。ガタつかないので OK とします。適当だって？蒸し回し、買いました。確か、300円くらい。虫が飛び出さないように、慎重に慎重に。はい、出たー。皆さんは紛失しないように、注意してください。そうそう、交換する新しいタイヤは、ダンロップの F18 というタイヤです。F18？なんか、戦闘機の名前みたいですね。Amazon で4500円ほどしました。フロントタイヤはリアに比べて、選択肢がある方です。リアは純正サイズとなると、IRC の NR21 ぐらいしかないですからね。Today's gas mileage of GN125H.動画の中間に、小ネタというのでしょうか？挟んでみました。タイヤレバーを使うのは初めて、もっと動画見て予習しておけば、スムーズにできたかも？GN 純正のフロントタイヤは、全くと言っていいほど、ちびませんでした。ものすごい耐久性です。自分はグリップ力が欲しかったので、交換しようと思いました。素人でもタイヤ交換後の違いって、果たしてわかるものでしょうか？ケンダって漢字で書くと、こういう字なんですね。取れたー。チューブが破れていないか確認するために、エアーを入れて放置プレイします。ビートワックス買いました。中性洗剤でも代用できるようです。たっぷりと塗り込んで、後編へ続く。最後までご視聴、ありがとうございました。GN ライダーの先輩方、GN を検討中、興味のある方、アドバイス、コメント等、よろしくお願いします。